こんにちは。ヴィーガン歴5年になりましたアメリカ在住のみさきです。今日はとある一日の食事と摂れたタンパク質の量をお見せします。 Hello, it's Misaki. Today I'm gonna be showing you what I eat in a day while tracking protein intake. このチャンネルではヴィーガン栄養学や海外の栄養科学研究の情報をお届けしておりますので、そんな情報が欲しい方はチャンネル登録とベルボタンのクリックをお願いいたします。それでは朝の飲み物からどうぞ。朝の抹茶ミルクできました。はい、それでは抹茶ミルクの栄養素を見ていきましょう。今回は簡単にマクロニュートリエンツだけ見ていきます。中に入っているのは抹茶 3g と豆乳1カップです。あとその前にみかん、マンダリンオレンジをアンディから半分もらって食べました。プロテインが 8.2g 入ってます。豆乳なのでね、プロテインは多いです。プロテインっていうのは日本語でタンパク質になります。プロテインって日本語で言うとこうシェイクしてジム終わった後に飲むものみたいな感じがするんですけど、プロテインの正しい日本語訳はタンパク質になります。これはアメリカ風なんですけど、揚げ豆腐を味付けしたもの、なんて言うんだろう、パフトーフのレシピを作ってみようと思います。こんな感じで、スイートチリソースっていう、これもアメリカンアジアン風の、ものなんですけど、このソースをかけます。あ、甘辛な感じかな。こう牛刀した方がソースがこう中に入ってくれるみたいです。はい、そして味付けに調味料はお塩と胡椒を、オニオンパウダー、ガーリックパウダー、これは乾燥オニオンと、なんて言うんだっけこれ日本語、あ、ごまです。セサミシード。でオーブンで焼きます。私はこのなんて言うんだっけ、パーチメントペーパーを無駄遣いするのがちょっと嫌なので、こういうシリコンのマットを使ってます。これは洗って何回も使えるので地球に優しくておすすめです。お豆腐を待っている間にちょっとパンを食べます。アンディと一個ずつ食べます。これが私が取っているビタミンです。こちらバイタミン D3 と B12 は、1週間に1回大きめのドーセージで取ってます。こんな感じ。 Smells good!こんな感じでできました。カリカリです。カリカリ豆腐、こんな、はい、こんな感じでできました。これを本当はご飯とあとお野菜とかと一緒に食べようかなと思ってたんですけど、ちょっと昨日食べ過ぎたのかあんまりお腹が空かないので、ちょっとつまみ食いをする感じになるかなと思います。この後実はアンディのお母さんの方で夜ご飯を食べると思うので、ちょっと録画できるかわからないので写真くらい撮れたらいいかなと思います。タンパク質の量は一応ちゃんと数えて報告します。はい、それではランチというかおやつの栄養素を見ていきましょう。この日はなんだかお腹が空かなかったみたいです。多分前日に食べ過ぎたかな。お腹が空いたら食べるようにしてるんですよね。お腹空いてなかったら、まあ無理して食べる必要はないかなみたいな感じですパフトーフを作っている間にサワードブレッドを食べたんですね。サワードブレッドって日本語はなんて言うんですかね、発酵させて食べるタイプのパンです。ちょっとデンスな感じ、こう重めのパンですね。なんか日本の食パンみたいにもうなんかクッションみたいにふかふかしてるわけじゃないですね。でも美味しいんですよ。サワードブレッドと、パフトーフを食べました。パフトーフはこのソースとか上にかけたグリーンオニオンとかもここに入れてます。レシピを自分でカスタマイズして登録することができるので、で登録したのをお見せしています。タンパク質の量は 18.4g です。はい、じゃあ次行きましょう。
私たちは2週間に1回あのファミリーデーって言って、アディのお母さんと家族と時間を過ごすみたいなのやってるんですけど、この日はみんなで外でバーベキューしながらメキシカン料理を食べました。で、多分説明しないとね、こんなお食事多分日本では見ないと思うので、写真のまず最初のものからご紹介しようと思います。まずこの大きいね、このご飯、これはスパニッシュライスと言って、まあ、スパニッシュライスですね、スペインのご飯はい、ね、なんかトマトとかお野菜とかが結構入って、なんか日本のピラフに近いような感じかな。まあ炒めご飯ですね、美味しいんですよ、とっても。で、その次の写真が私が実際に食べたプレートです。お皿にいろいろ乗っけて食べたんですけど、じゃあまずは一番上からこう時計回りにご説明しますと、一番上がアボカドを使ったガカモレ、ワカモレって言うんですけど、これもメキシカンで、アボカドの中にトマトとか玉ねぎとか、あとこれ何入れたかな、シラントロ、日本語はパクチー、あとはキュウリとかが入ってるかな、あとスパイスがいろいろ入っていてとても美味しいです。その次がインポッシブルバーガーって言うんですけど、プラント製のバーガーのパテみたいなのをグリルで、バーベキューグリルで焼いたのを食べました。で、これは基本的にはお豆とかから作られてます。で、その下が先ほどご説明したスパニッシュライスですね。で、その次がチップス、日本でいうポテトチップスじゃなくて、なんかトルティアってわかりますか、トルティア、なんだろうな、トルティアチップスっていうのがあるんですけど、トルティアってなんて説明すればいいんだろう、小麦かな、小麦から作られているラップみたいなもので、それを切ってもう一回焼いたものをトルティアチップスって言うんですけど、オイルはそんなに多くなくてパリパリしてて美味しいんですけど、それをアボカドのディップ、このワカモレにつけて食べるっていう、まあ、基本的にはアペタイザーとして食べるものですね。はい、それとあともう一個、写真がね、綺麗な写真を撮るの忘れちゃったんですけど、これビーンズです。これは何のお豆かと言いますと、ピント豆です。ピント豆、メキシカン料理ってすごくお豆が多いんですよ。味付けされたお豆の、まあ、スープみたいな感じですね。はい、というわけでここにザザッと書いたのをお見せしています。栄養の中身を見ていきましょう。まあ、今日はタンパク質重視なので、タンパク質はこの夜ご飯だけで 44.8g でございました。お豆とバーガーパティから来てると思います。はい、それでは今日1日でどれだけタンパク質が取れているかっていうのをお見せしますね。はい、じゃじゃん、こちらが今日1日のI see you。 はい、できた、ありがとう、ありがとう。はい、今日1日で取れたタンパク質は 71.4g でございました。こちらの動画でもご紹介しているのですけれども、現代の社会ではタンパク質はとても重要だから、もうできるだけ取りなさいみたいな感じの風潮があるじゃないですか。まあできるだけじゃないけど、タンパク質タンパク質ってみんなが言ってるみたいな感じなんですけど、実際にタンパク質私たちが不足しているのかっていうと、平均的にはタンパク質をもう取りすぎているくらい取れているんですね。それに比べてビタミンやミネラルが取れていないっていうのが現代の日本人でもあり、アメリカ人でもあり、基本的に先進国はそういう風な栄養の取られる方になっています。1日に必要なタンパク質の量というのは体重 kg かける 0.8 です。なので私はだいたい今 47kg ぐらいなので、 47 かける 0.8 で 37.6グラムになります。はい、 37.6g 取れていれば栄養面的には OK なんですね。筋肉をつけたくて私はトレーニングをしているんですけれど、トレーニングをしている人の場合でも体重かける1.2ぐらいなんですね。体重かける1.2をすると 56.4g になります。で、まあ私が今日この日に取れたタンパク質というのは 71.4g なので、随分それを越してますよね。タンパク質が実際に筋肉になる量っていうのがあるんですよ。例えばビタミンとかって、ビタミン C とかって特に取りすぎたらおトイレで排出されるってよく聞きますよね。それと似たような感じで、タンパク質を取れば取るほど筋肉になるわけではないんですね。体がタンパク質を筋肉に変えられる限界っていうのがあるんですよ。で、それをリサーチした研究がいくつかあるんですけれども、こちらをご紹介します。私たちがタンパク質を筋肉にできる限界の数値というのは、この研究によりますと、0.4g かける体重かける3というのは、まあ3回の食事に分けてっていうことなんですね。なので、1食につき体重の 0.4g を食べる。
それを1日3回っていうことですね。そうすると私の場合は 47kg×0.4×3 で、56.4g になります。なので体が使える限界以上のタンパク質を取っていることになります。はい、というわけで今日はあまり食べませんでした。1200カロリーぐらいしか取ってないんですけれども、それでもタンパク質はしっかり取れていたと思います。タンパク質はやっぱり栄養素の中でも割と簡単に取れるものかなと思います。それではこの動画が面白かったなと思ったらグッドボタンをお願いいたします。このチャンネルではヴィーガン栄養学や海外の栄養科学研究の情報をお届けしておりますので、そんな情報が欲しい方はぜひベルボタンのクリックとチャンネル登録をお願いいたします。私もまだまだ勉強中なのですが、ヴィーガンについての質問や動画の感想などがございましたらコメント欄でお話ししましょう。こんな動画作ってほしいよなどのご意見もお待ちしております。それでは最後までご視聴くださりありがとうございました。素敵な一日になりますように。Thank you for watching, and I'll see you in the next video. Have a happy day. Bye.